あ、結構切れんのんじゃ。おお。なるほど。一回じゃ切れんか。切れてないよ。頑張って。あ、取れた。おお。怖いな。ニュールこっちの方が怖いよ。怖くない？それは怖くない？しかもちょっとこれむずい。すごい。緑が。火つけるようが。ウェイ、つけるよ。これで。おそらく。あ、待って、ロックかかったかもしれない。それかも。これついてる。嘘やろ。あ、なんか食べてる。ファイヤーだ、ファイヤー。上の葉っぱピロピロ面白い。おしゃれポイントでない。こだわりポイントで。葉っぱで。うん。いつか燃えると思うけど。さやな。あれが燃えた時が焼き時間だ。カレー作り。黒に。まあそれ最後なんだけどね。とりあえず油ないから肉かなって感じ。火つかんければいいけどね。本当は野菜からなんだけど。あ、どっち？ゴミ入れてたと飛んでく。うん、風飛ばんゴミ箱がいるな。がね。番組。ああ、そんなに強くないよ、そこ多分。マジで。入れますてる。一旦火にかけて。これ超優秀。一個ずつなんだけど、すごい。キャンプに向いとるかも。おお、いい、見てる。お、めっちゃカレーじゃん。あ、カレーだって感じがするじゃがいも。じゃがいも悲しいしちゃったな。なんと、ことは言うなよ。じゃがいものことは忘れろ。じゃがいもじゃがいもじゃない。じゃがいもはおらん。じゃがいも食べたすぎて。人間に火通ったのかな。熱伝導がすごいスピードで。優秀じゃん、ステンレス。ああ、熱いわ。全然熱い。顔並みのナン。どうやってもはみ出る。多分ナンはすぐ焼けるよ。あんまりやるとパリパリになる。うん。おお、早い。早い。本当に早かった。びっくりした今。端っこ出てるせいで端っこ焼けてない。うん、真ん中しか焼けてない。あ、食べた食べた。引っかかってる。よいしょ。おお。よし、食べよう。食べよう。お腹減った、お腹減った。乾杯。はい。とりあえずナンだけで食べたい。うん。その味を楽しまんと。カレーはカレーで食べる。あれはルーだけで食べるもんじゃない。何かつけてくだあ、でもなんかあナン、さい。うん。すごいバターが。うまいわ。うん。いいじゃん。子供の飲み物は美味しいよ。いや、これ。ケンタッキー。ビールは何が美味しいの？苦い。あ、チーズとかあったら美味しかったです。あ、でも銀の皿の感じあれじゃない？給食。思ったよね。ああ、もげた、どうしよう。マイスプーン。あ
辛くて辛いな。